こんにちは、スキワのリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、メディアにもよく出てくるハワイ語、プアを手がかりに、ハワイ語の基本的なところをお話ししたいと思います。プアというと、お花という意味合いで記憶されている方が多いと思いますが、お花という意味合いでプアを使うときには、定冠詞、かが必要なんですね。か、プア。かがついて初めてお花の意味になります。なんですが、定冠詞なしにプアが使われることもあったりするんですね。どんな風に使われるか見てみたいと思います。プアアエかナオ。お花という意味合いではカプアと定冠詞を使いますが、プアで始めると何かが現れる。お花が開くっていう意味合いで使われることもあるんですけれども、こんな風にプアアエと方向詞アエと一緒に使うと、さらに何かがふと現れるっていう、そんな意味合いになるんですね。何が現れるのか、ナオ。思いがふと湧き上がってくる。そんな意味合いになります。プアアエナオ。このナオにもか定冠詞がついています。もしかがなくてナオだけで使われると、考えるとか思うとか、こちらも動詞で使われる言葉です。こんな風に定冠詞は名詞を記す言葉なんですけれども、なぜ定冠詞が必要なのかというところから考えてみると、名詞として使われるハワイ語の多くが動詞としても使われる。もともと動詞として使われる言葉に名詞としての輪郭を与えてくれるのが定冠詞と、そんな風に理解することもできると思います。今日は同じ言葉が定冠詞があるかどうかで名詞になったり動詞になったりするっていう、そのあたりのことをお話しさせていただきました。メレのハワイ語にアプローチするときにやっぱり知っておくと助けになるのがハワイ語文法です。メレを読むためのハワイ語文法講座では、基本的なところから積み上げる仕方で全12回1年間かけてメレを読むための基礎的なハワイ語文法を解説していきます。Zoom でお届けする講座ですが、録画だけで受講していただくことも可能です。お申し込みについては、スキマのリリーのハワイアンソングブック、私のブログでご案内しておりますので、よかったらそちらの方を見ていただけたら嬉しいです。メレアムためのハワイ語ミニ講座終わります。